江夏豊は日本のプロ野球選手。兵庫県尼崎市出身の江夏は高校時代一度も柵越えのホームランを打たれたことがないほどの剛速球とともに野球脳も評価され、4球団競合の末阪神タイガースに入団。2年目には投げ方の癖を矯正するとともに変化球を習得すると三振の山を築き、シーズン世界記録の401奪三振を記録。阪神巨人戦が盛り上がるのは当たり前だ、関ヶ原の戦いの続きだからと対王貞治をはじめ巨人戦では特に力を入れた。その後も数々の記録を打ち立て日本を代表する投手となるも、一匹狼的な性格や反社との関わりの疑い、高級成績低下などが重なったことでチーム内で孤立。南海ホークスにトレードで移籍、先発では成績が残せない中、監督の野村克也から野球界に革命を起こそうと打診されリリーフに転向。当時はリリーフの地位は低く大きな決断であった。速球中心の投球から緩急と制球力を中心としたスタイルに変貌を遂げ、この転向は大成功する。その後も広島、日本ハム、西武と渡り歩き優勝請負人と呼ばれ、江夏のこの活躍はリリーフ投手の地位を高めた。様々な伝説とともにプロ野球界に新たな道を作った大投手であった。